炭治郎、この神楽と耳飾りだけは必ず途切れさせず継承していってくれ。約束なんだ。日の神神楽エースだ。糸が止まるな、走り続けろ。今止まれば水の呼吸から日の神神楽の呼吸に無理やり切り替えた跳ね返りが来る。そうしたら俺はしばらく動けなくなるだろう。だから今やらなければ。走れ、禰豆子を守るんだ。見えた、月の糸。今ここで倒すんだ。たとえ相打ちになったとしても。禰豆子、禰豆子、起きて、禰豆子。お兄ちゃんを助けるの今の禰豆子ならできる。頑張って。お願い、禰豆子。お兄ちゃんまで死んでしまうわよ。糸が焼き切れた。俺と禰豆子